2週連続スペシャル、メダルの先にあったもの第1週は、史上初の銀メダルを獲得、女子バスケの絶対的キャプテン。メダルの先に見据えるものとは、ここからいかにさらに盛り上げていけるかっていう、高田真希のセブンルール。